まつり嫉妬深いんだよね。どう見えてるかわかんないけど、こう見えて。だからさ、なんかこういうさ、まあ、友達、女友達とかもそうだけどさ、例えばさ、まつり、ワットちゃんっていう友達がいるんだけど、まあ、その子に電話かけるじゃん。で、なんか、他の人と電話してますみたいな、LINE って出るの知ってる？もうそんなことがあったらもう許せない許せない、もう発狂しちゃう、もう無理無理だもん。スタバクして、で、何してんの、誰と話してるのっていう、うん、絶対許さん無理無理無理、我慢できない、寂しい寂しい寂しい、祭りがいたら話してほしくない、嫉妬する嫉妬する、無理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 です、うん、メンヘラなんで絶対嫌だ。だから、まあ多分祭りが配信してる時に、なんか他の女の配信見てたら、もう、もう怒る、うん、荒らすもう嫌だ、なんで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 ってやる嫌だもん、だってめんどくさい人だ、めんどくさいって言わないでよ、なんでめんどくさいとか言うの、ああもう嫌になってきた、なんで分かってくれないの、まつりはこんなに好きなのに、ただ好きなだけなのに、なんなの、なんで分かってくれないの、まつりはただ好きなだけなのに、してくれないとやだやだ、好き好きって言って、浮気しない、本当本当オギー魔王さんありがとう、初見です、ガチ恋しに来ましたペコ、うん、もう絶対アンチだ、もうこんなん絶対アンチだありがとうペコー、ありペコー、